冷蔵冷凍庫の温度の確認について間違っているのはどれ？ A、保存している食品の期限も確認する。 B、保存されている食品を期限内に使用する。 C、温度の確認は必ず1週間に1度する。答えは C です。1週間に1回では少なすぎます。冷蔵庫や冷凍庫の温度は毎日決まった時間にチェックして記録するのがルールです。